Bonjour, mesdames et messieurs. 三宅宏がお送りいたします。バラ色の日曜日の時間でございます。今日のお話はね、ちょっと変わっておりましてね、座禅についてお話しさせていただきます。数年前から座禅がちょっとしたブームになっておりますですね。日本ばかりではなくてね、あちこち外国でもね、随分座禅が広まっているようでございますけれど、結構なことですね。全国のお寺でね、座禅体験会が盛況でございます。まあ、とにかく、アップルというね、いろんな、iPhone だとか、ああいったものやないかのね、先駆者ですね、のスティーブ・ジョブズという方ですけれどもね。で、この方亡くなりましたけれどね、この方も座禅を学んでいらしたっていうんですけれどね。で、座禅っていうのは何かって言いますとね、難しく考えることはないんですね。瞑想すると言っても、まあ座ってね、あぐらを組んで、そして背筋をまっすぐにして、胸を張って、で、頭のてっぺんからね、お尻の尾てい骨までをまっすぐにして、そして、力は抜いて、楽にしておるけれども、ぐだぐだにぐじゃぐじゃにするわけではなくて、まっすぐになっていて、で、そして軽く目を閉じて、まあ本当は、半眼って言うんですけれどもね、目を閉じているんだけれども、その半眼っていうのはよく仏様がね、目を細くしてらっしゃいますでしょ。ほとんど仏像なんかはね、あれはこの世を半分見て、あの世を半分見ているということなんだそうですね。あの世を半分見るということは、つまり、現在、過去、未来、これを同時に見るということなんですね。で、観世音菩薩っていうのは、世の音を見ると書くんですね。で、世の中のいろんな、もうとにかく人間たちのね、悲しみ、苦しみ、悩み、痛み、いろいろございますでしょ。それは仕事であるとか、自分のコンプレックスであるとか、対人関係のこと、仕事のこと、経済的なこと、健康、いろいろありますわね。で、そういったもので人間どものそういうふうな毎日のその、引きこもごもの佇まいじっと見てね。で、どれを突っ放しておいていた方が、この人間は独立心ができて、この人間のためになると。で、この人間はね、救い上げると、今救い上げると今度は自分がね、自分の力でこうなったとうぬぼれて、で、そして傲慢でね、天井知らずの鼻高々になるから、これは少し鼻をへし折った方が本人のためになると。勉強になるから、少し苦しい思いさせた方がいい。そういうものをずっと観察するのが世の音を見るなんですね。観音様はずっと見てる。他の書店全人もそうですけれどもね。で、そういう気持ちになる、それ悟りを開くって言うんですけどね。で、世の中のこういう動きとか、自分の生まれであるとか、そういったものを全部照らし合わせながら考えていくわけですよね。それで何も考えるなっていうふうに座禅では言いますよね。無になれって。全くすからかんの無になると、しょうがないんですよね。そこでやっぱり英知を働かせるわけですよね。で、そして、あと座禅の時にね、よく食事とかね、を抜いたり、水立ち、極立ちしたりしますよね。これは何のためかと言いますと、ありがたみを知るためなんですよね。普段お水なんてね、ありがたいとも思いませんよね。だからガブガブ飲んでそれでおしまい。でも水がなかったらね、世の中で動植物はみんな死んでしまうんですよね。で、それで、お水ってこんなにありがたいの、美味しいものなのかっていうことを知らせるために水立ちをするわけですね。で、そして極立ちをする。ずーっと1週間何も食べないでいて、で、初めにやっとお湯から重湯を飲んで、だんだん徐々に慣らしていくんです、胃袋を。それで重湯を飲んで、それからお粥に行く。で、そうすると最初に、食べた時の極立ちをして食べた時のお粥がね、うわー
こんな美味しいもの、おかずなんて何もいらないっていうぐらい美味しいんですよね。おしんこい一切れでもね、美味しいと思いますでしょ。つまり、すべてのもののありがたみを知るために、まずそれを立ってみるということですよね。で、真冬に裸でよく言いますわね。お坊さんなんかがね、荒行なんかなさる。で、薄物のね、白い着物一枚で。で、それは、着るもののありがたみ。つまり、普段我々は傲慢になって、で、慣れっこになって、ありがたみを全部忘れてるんですよ、すべてにおいて。ですから、その、座禅を組んで、すべてのものをね、断食をしたり、立つっていうことをね。で、これが、ありがたみを、しみじみと感じるためにある行だということなんです。ですから、私は、感謝をね、することのために座禅はあるんだというふうに思っております。今日はね、Simple is worst というテーマでお話しさせていただきますけども、Simple is best というふうによく言われますでしょ。それはね、日本人はね、日本家屋や何かもね、シンプルにって言うんで、で、シンプルが一番、おしゃれでもね、上等な、洗練されたおしゃれだって言われて、確かにそういう部分もあります。でも、そうじゃないものもあるんですよね。で、シンプル is worst というのはね、シンプルなためにね、殺風景になる。だから殺風景ということとシンプルというのは違うのに、日本の場合はね、服飾デザイナーも、また、インテリアデザイナーもね、建築家も、で、車のデザイナーも、もう何もかもがね、全部シンプルにってしてしまって、殺風景になって、で、それが情緒障害を起こすということなんですよね。愚かなね、建築デザイナーがね、1920年代に、そういうマンションを建てたんですね。で、そしてそこでね、情緒障害を起こしたりね、ノイローゼになったり、引きこもりになったり、病気、喧嘩、殺人、こういうことが起こり出して、で、分析結果の答えはね、結局、殺風景だったんですね。で、しかもガラスと鉄とコンクリートで、とにかく掃除がしやすいようにって、機能性、利便性、経済性、それだけでお部屋とかマンション建てて、そういう状況にしちゃったら、そういうことが起こり出しちゃったって。で、非常に危険なんですね。で、ビル・ゲイツっていう人とかね、で、もう一人、スティーブ・ジョブズっていう人、この人は亡くなりましたけれども、なんで大ヒットしたかって言ったら、カラフルないろんなもの、もう全部作り出したんですよね。で、そうしたら爆発的に言われて、で、私はソニーの森田さんにね、機械は素晴らしいんだけれども、全部とにかくグレー一色、黒一色でね、ちっとも部屋の中に置いてても楽しくないし、女の子も買うんですよって言ったのね。女をね、全部ね、スポイルしちゃって、おっちゃんデザインでね、もうおっさんばかりが、この世の中にいるようなね、そういう、とにかく建物、部屋作り、インテリア、小物、それから洋服、服飾、それから電気製品。全部日本は最悪ですよ。今に外国に追い抜かれますからね、つった。もうご覧なさいよ。ね、韓国にどんどん追い抜かれてるでしょ。日本は相変わらずおっちゃんデザインばっかり。車もそう。ですから、昔のね、カラフルで楽しい、夢のある、そういうロマンのあるね、装飾がね、もうとにかくそんなゴテゴテする必要はないけれども、マッキントッシュだとかね、フランク・ロイド・ライトっていう人たちが建築デザイナーがやってた頃のね、必要なデザイン、装飾は残しておくと。で、それはユーモアがあって楽しくてね、可愛らしい。そういう洒落た、洗練されたデザイン、そういう装飾は残しておくと。で、あとはシンプルと。そういう才能がね、これから出てこなきゃダメですね。で、そうするとね、いたずらにノイローゼになったり、無気力になったりね、不安になったりと、そういう必要がないんですよね。だから生活必需品、車も家も、自分の服装も、何もかもがね、ある程度のシンプルじゃなくて、芸術的な装飾っていうのはね、必要だということですね。皆さんもぜひね、そこへよくお考えいただいて、
小物類でも何でもお揃いになっていただきたいと思いますね。